数多くの YouTuber がいる中、 YouTube の頂点に立つため一つ屋根の下で暮らす2人、その名は少年カリキュラ。徐々に知名度を伸ばし、スタートラインに立つため100万人を目指している。これはそんな2人が最強のコンビ YouTuber になるまでの物語である。え、ちょっと待って、今の誰？アジアネチュア美少年カリキュラのサダネリグセビ。皆さん、最後の挨拶とは何か分かりますか？まあね、普通の皆さんだったら、普通の皆さんっていうと僕らみたいな上級国民みたいになってるんですよ。また別で、何もやってない方だったらね、さよならとか、またねとか、バイバイとか、グッバイとかね。まあ YouTuber はちょっと違うんですよ。YouTuber って動画の終わりに、なんか最後挨拶です。例えば、キキンさんだったら、バーイ。あ、そうそうそう。で、コメドットだったら、知らんやつや。いや、打ち合わせしたやん。4つ、4人いるよって言ったやん。で、コムドットだったらバイビー。じゃあ、ビシャンだったらアリュー。あと1人、はじめ社長だったらジャラ。なんですよ。僕たちってじゃあどんな風に終わってるって言ったら、なんか動画のなんかいい感じの切れるところでバン切って終わるとか、まあもちろんそういう動画もあってもいいと思うんですけど、例えばなんかこう終わりました、ちゃんちゃんで終わって感想を言うじゃないですか。今回の動画どうでしたみたいな、で言った時に終わるのがかなり難しいというか、なんか一人突拍子もないこと言って終わるとか、まあ俺と君の役割ですよ。嫌な役割やな。でちょっと大変じゃん。だから俺毎回なんかそういう時に挨拶あればいいな、その個性的なね、少年カリキュラならではの最後の挨拶あればいいなと思ってて。はいはいはい。それではまた次の動画でお会いしましょう。いや、じゃあね。もうないよ、それじゃ。俺らが使ってたやつだから。だからオープニングの挨拶考えましょう、結構最初のに。うん、考えたらみんなの挨拶みたいな、安心安心そうみたいな感じで、なんかエンドの挨拶作りたいなと思って、今日はみんなでそれを考えていきたいと思います。おいやだろ、そんな盛り上がってないけど、なんか、うん、動画的にやっぱり俺が好きな動画は、うん、なんかバーンって終わってるのが好きなの。なんかすごい面白いことがあって、バーンからレイクレとかユーヨミとかはそういうので終わってるから、うん、バーンって終わってるのをちょっと憧れて、 YouTube を動画ってやっぱり編集して、これ結構編集者のさ、あれがある、まあ、ね、それがやりたくて YouTube やってる。そうだよ、バーンってやりたい。落ちるバーンだ。わかんないんだけど、そこに特殊なんだけどね、言えよお前の。俺もやりたいことあるから、それをね、みんなでね、どんどん出していこうよ。一回やりたいことやん。そうよ、じゃあやっていきましょう。ジャスティス、ここもそう。やばい、後へ残ってやばい。もう気になる、歌詞が気になる。でも俺ら結構遊戯王好きじゃない？遊戯王ってさ、どんな感じで終わってるっけ？え？ガッチャ。あ、ガッチャいいかもね。ガッチャっていう、ガッチャいいかもね。でもガッチャで終わってみて、君が多分言う担当よ。あ、まあでも3人がガッチャのタイミングをこれ終わりって思ったら、誰かが赤髪くんでもいいよ、スナジでもいいよ、ガッチャって被ってもいいよ。はいね、今日こんなね企画やってきましたけど、どうだった？楽しかったんじゃないですか？めちゃくちゃ楽しかった、ガッチャ。で終わる可能性あるから、今のタイミングはねえわ。なぜで？いや、もっとまあ間は持たせたいよね。あ、はいね、今日の曲すごい楽しかったと思うんだけどさ、そのメグどうだった？感想ちょっと教えて。いや、めっちゃ良かった。なんかね、ずっとやりたかったことだし、なんか日頃のモヤモヤ解消されたから。あ、マジで良かったね。ガチャ。あー、簡単じゃないですか。あー、でもこれぐらいのガッチャいいで。待って、ガッチャってどういう意味なの？ガッチャは捕まえたってやつ。え、それガチャ。ポケモンのさ、あのアカシアのやつあんじゃん、あれガッチャって。これはガチャガチャ。それパチンコ。これは傘。キレカッカ。大事故、ガッチャでそのまんますけど、遊戯王。あ、そうだね、ちょっとひねりもないね。まああのさ、我々大学生とか専門学生だったわけじゃん、あの大学生、専門学生あるある、まあまあ大学生あるあるですよ、挨拶って1個なんだよ。はい、挨拶1個だったじゃん。意味わかんないんだけど、終わりも最後も一つの言葉しか伝わらなかった。お疲れー。じゃあ俺ウェーイかと思ってた。あ、お疲れだけどね、お疲れのやつ。お疲れしか言わんやつ。疲れてねえじゃん。お疲れしか言わんやつおったからな。飲み会でもさ、スースー。お疲れっすって。お疲れってすごくない？そう思うと挨拶として優秀じゃない？なんか乾杯の挨拶でもあるじゃん。お疲れ、悲壮感がある。なんかこいつ疲れてんだ。いや、動画撮ってて楽しかったのに、お疲れーって。あー、確かに嫌だね。だからなんかまだ全然疲れてないよな。で、俺たちはさ、言ったら YouTuber って一本の動画見てもらったらまた次の動画見てもらわないといけない。まあ確かに、この動画見て疲れちゃったよね、お疲れみたいな感じになっちゃうもんね。そうだね、確かに確かに。まだ元気一緒でしょ。
裏を書いて、まだ元気っしょ。いやいや、でもいいくね、次の動画でもいけるっしょ。もういいわ、俺天才すぎる、やばい。これでね、次の動画の誘導もできるっていう、このビジネス的なね、で最後に出てくるからね、このおすすめの動画っつって。でもどうですか、この候補2番ガーリーだと思います、うん、あ、いいよね、いいんじゃないですか、うん、いけるし、大丈夫、全部俺出したいけど、お前俺の言いなりになっちゃうから。でもね、俺あれ好きなんですよ。どれ、あの、てってってわかる、忍たま乱太郎とか。ああ、でね、あの変な顔して、最後に、いや今日も動画楽しかったね、さなみくん一言てって言えや。俺たちさ、アニメとか漫画をさ、結構動画に出したりするんじゃん。漫画はね、漫画をすごくそうそう大事にしてる。そう、コンセプト的には実は。そう。で、漫画もさ、そういう終わり方あるじゃん。設定はね、結構来てますわ。でもじゃあそれは演出であって挨拶じゃないんだ。あ、そうだね。ヒカキンさんってさ、終わる時なんて何やってたの？バーイじゃないでしょ。その前に何やる？ぐんぐんヒカキンじゃんけんって。そうでしょ？いやさ、今日もね、めっちゃ動画楽しかったね。ちょ、唐突すぎじゃん。視聴者間に合わないから、間に合わせない、視聴者。あっ、先出しじゃんけん、そうそうそう、あっ、じゃんけんしたじゃんけんやらないで、じゃんけんしたって思わせるだけで終わらせる。なんで次の動画こそは絶対じゃんけんするぞっていうね。ああそう、いいかもしんないね。じゃあなってなんかいいな、誰だっけ、はじめしょ、ジャーナとか友達、はい、ジャーナと友達みたいな感じでいいけど、なんかバイバイだとなんか上からなんかその子供をあやしてる感じの大人風みたいなさ、バイバイみたいな、まあ、仕事だと、うん、お先失礼しますだけど、お疲れ様ですよ、お先失礼します、お疲れ様です、あ、お先失礼しますだとなんかオズワルドっぽくない、お先失礼、じゃあ一回やってみよう。いや、今日のもね、めちゃくちゃ面白かったね。でもサナメクイなんてもうめちゃくちゃ爆発してるよね、うん、もう手足が1本2本ないもんね、ピティほら。ということでね、今日の動画も終わりたいと思います。お先失礼します。あー、ちょっとわかる、あの、いい感じのその、あ、少年カリキュラってそれだよね、みたいな、お辞儀して終わるか、で、オズワルドのパクリでしょみたいな。いや、オズワルドはね、なんかやらせてもらってもーす、みたいな。デストロマンジュラース、デストロマンジュやろ、今度漫才の時デストロマンジュだろ。なんでデストロマンジュこいつがいけないからデストロマンジュって言い出したのに、なんか今本当に今なんかデストロマンジュやんとかいう、あ、別にオズワルドのなんとかじゃない、ないない、あ、違うの、はい、ということで今日もやってまいりましたけど、もう、ね、お腹いっぱいですね、あ、もう食べ過ぎたよ、はい、まあ次の動画でもデストロマンジュ、めっちゃいいじゃん、めっちゃいいじゃん、デストロマンジュ、はい、めっちゃいいじゃん、めっちゃいいじゃん、デストロマンジュのことあるから、こういうの俺決まりがちってのあるからね、いやそうなんよ。デストロマンジュやだな、俺このデストロマンジュに挨拶なったらやめるわ。いやおい、じゃあデストロマンジュを薄めるためにもっと出さないと、薄めるか、確実だから。いやもうね、ない、もうない、ここに来て、まあ無難なので言うと、うん、あのもう普通にさ、うん、あのバイバイとかをさ外国語にしたやつだよね、グッバイだよね、だからバイとかさ、うん、あのアデューとかもだってあれ挨拶でしょ、そうだね、だから国の挨拶をちょっと調べようよ、うん、韓国でバイバイって何、ミヤネソネよーみたいな、あ、だから適当に韓国語で作っちゃうよ、なんかみんなもだからそれ創作ないよ、プチョソネよー、プチョソネよー、お前もっと急がないといけないもんだよ、プチョソネよってプチョソネよってなんやねん、なんとかまんじゅうと一緒だから。それじゃあね、今日の動画楽しかったね、プチョソネよ、めっちゃ可愛いじゃん、決まり決まり決まり、なんかさ、スリランカとかのバイバイの言葉、あー、いいね、いやでもスリランカ意外とポルトガル語とか使ってる、あ、ポルトガル語か、そう、ポルトガル語、バイバイ、アディオス、アディオス、アディオスか、アディオスいる、YouTuber、 アディオス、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 まあインディジョーズですね、アディオス、あ、だからちょっとかっこよすぎるから、かっこよすぎるからちょっとダサくして、鼻からアディオス、あー、いいね、それぐらいの方がいいね、チンチン出すぐらいやりたいかもしれない。YouTube 界からアディオス。今日もね、すごい楽しかった、今日でもさ、なんかドッキリかけられてめちゃくちゃ嫌だったんだけど、結果ね、まあいいドッキリだったから楽しかったね、ということでまた次のドッキリもかけられたいです、どうもアディオス、めっちゃ可愛いけどね、可愛いけどね、いや、サダメ君に特化したやつないな、なんでや、俺しか言えねえやん、リーゼントボンバーイエスイエスって毎回滑らせるの、おもろない、おもろない、本当におもろない、でも多分 CCC で、うん、あんまりあのほら滑ったってなんない、あ、そうそうそう、受けたって、まあ、ということでね、うん、今回はあのゴミ拾いしていきましたけど、いいことしたね、まあ、あのね、世の中はゴミが多すぎる、確かに、ね、一人一人の心がけが大切です、あ、本当リーゼントボンバーイエスイエス
ちゃいい。おもろない、おもろない、やらせないで、やらせないでくれ。いやもうほんとリーゼントオーバーやらせないでよ。ほんとにお前マジでほんとに何がいける、ガッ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 チャぐらいじゃないの今。何やる、言って、てってもいけるじゃん、うん、ガッガチャ、うん、次の動画もまだいけるっしょ。てって唐突じゃんけん、うん、デストロまんじゅう、ちょそれよ、アディオス、リーゼのボンバーイエスよ。アディオスはアリュウとジョッパにちょっと近すぎるから俺は避けたい。だからまあ、うん、ね、でも鼻でアディオスやん。まあでもこれもだって結局はさ、うん、で決まるわけでしょ。そうだよ。でこの中だったらどれがいい、一番プチョソネよ、プチョソネよ、プチョソネよ、プチョソネよ。何でプチョソネよって本当にちょっと意味調べたいよね。プチョソネよないって、ない、本当に造語。大丈夫、出して、あの音声入力でやってみようよ。プチョソネよ、そうだね、うん、そうだね。プチョソネや、スティーブン・セガールみたいな、スティーブン・セガールみたいな。プチョソネや、出して出さないと。お、いいじゃん、動画出して出さないと。あ、いいよ、プチョソネを。え、めっちゃいい、俺これがいい、これがいい、これがいい。え、だから安心なやつ、安心なやつ一個、もう一個入れたく。今夜もよく寝ろよ、いい夢見ろよみたいなね。アンビンビタミンヘモグロビン。あ、でも俺今夜もよく寝ろよ、いいな、いいよね。なんか一人が、うん、今夜もよく寝ろよ。あ、めっちゃかっこいい、いいね、いいじゃん、かっこいいよな、ね、ちょっとこの突き放すなんで、おい今夜もよく寝ろよ、いい、誰か決まった、ね、俺これ1位だわ、ほんと俺これ1位。はい、ルーレット行ってきましょう。よいしょ。ルーレットにするか、運命のアヒルちゃん、運命のアヒルちゃんやろ。運命のアヒルちゃんっていうのはね、あのこの札を作ってアヒルのバケツに入れて、そこから引かれたものをやるっていう。それで挨拶して終わりましょう、今回は。一番 NG、みんなでせーのでいこう。え、うん、いいよ、せーので、ね、デストロマンジュー。デストロマンジュー、いけるし、いらなさすぎる。さすがに、いや、まあこれはまだいけんの、やれんのよ、うん、デストロマンジュー、意味がわからなすぎるな。プチョスネオもよくわかんない。プチョスネオが一番いいよ、マジで。合言葉になりたい、みんなで、あの、イベントやったりするじゃん。全員のね、プチョソネよ、だったら今夜よく寝ろよ、キャーって終わりたいな、男たちだったらな。デデンデンデデン、ボンボンボン。あ、流れ変わったな。デデンデンデデン、デデデン、いけ、こんな感じで行きますぞ、こんな感じで行きますぞ、行け行け、行っちゃうよ、行っちゃうよ、でね、はい、金色が、星がなくて UR、 いやいや、星がなくて、でね、いや、待って待って待って、マジで怖い、せーの、ドン、はい、じゃあ挨拶しよう。いやね、今日もね、すごい動画楽しかったね、うん、まあ、今日は最後の挨拶ってことで、うん、YouTuber の代名詞にもなるような、ね、うん、ものだと思うから、もっとね、これをどんどん使ってね、俺の強いばこれみたいな感じでしたいね。それでは、サムネイル一言お願いします。次の動画は、いけっしょ。はぁ、本当に嫌だ、本当に嫌だ。はい、終わり。お前少年カリギュラ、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 少年カリギュラ。